僕が処分しておくよ。僕は慌てて服を着た。僕は彼女と恋に落ちた。僕も気づかなかったよ。これって、僕の、お前の。少し罪悪感を感じている。僕はそこで働いてたんだ。 まだ大悪感に苛まれている。トノは僕の隣に住んでるんだ。この買い物袋、持ってくれないかななぜ君はそんなに彼のことを嫌うのトムじゃなくて、あなたに聞いてるの 僕の運転免許証はパト3年有効です僕と弟は同じアパートに住んでるんだトムの家の庭には小さな桃の木がある僕とトムはバナナを2本ずつ食べたよあんなに速く走るなんて僕には無理だよ みんなには僕のことをほっといてほしかったんだ。聞こえるように僕は叫ばなければいけなかった。イルカの群れが来て僕たちをサメから守ってくれたんだ。